来た。ずっと待ってたんだよ。5分しか待ってないけどな。じゃあみんな揃ったみたいだから本題に入りましょう。さっき請求列車宛に宴の星からの招待状が届いたの。待って、この漢字すっごく身に覚えがあるんだけど。やめてよ、あんなのはもうたくさんなんだから。そんなに構えなくてもいい。今回受け取ったのはピノコニーの折り紙大学という教育機関からの一般的な招待状だ。大学は太陽の時で開拓に関するセミナーを主催する予定で、そこへ列車をゲストとして招きたいそうなの。セミナーって大きなホールに座って何百ページものスライドを見ながら何システム時間も議論し続けるってやつ？安心して、そういうつまらないイベントは大人に任せてくれていいわ。セミナーには私とベルトが出席するから、あんたたち3人はもし興味があるなら聴講生として入学するのもいいかもしれないわね。ちょうど入学前の時期だから、彩りの夢学園祭の準備をしているところだ。この学園祭は新入生への入学祝いでもあるが、同時に在校生にとっても年に一度の大きなお祭りでもある。若者同士新入生と一緒に入学して学内を回ったり学生生活を体験したりするといいだろう。勉強もするんだ。だとしても最高。元気な美少女が学園で青春を謳歌するなんて、うちにぴったりなシナリオじゃん。折り紙大学は宇宙に名を馳せるトップクラスの芸術教育機関だと聞いている。俺もぜひ見学させてもらいたい。やはり学校というのは若者にとって魅力的なんだな。みんなやる気満々のようね。それじゃあ私から折り紙大学に入学の書類を出しておくから、準備ができたら出発しましょう。楽しんできてちょうだい。学校か、なんだか懐かしいな。そういえばベルトは故郷で教師をしていたのよね。何か面白いエピソードでも思い出したのかしら？それならたくさんあるからな。書類を準備しながら聞かせるとしようか。折り紙大学はピノコニーで最高峰の教育機関で、厳しい入学審査と高額な学費を前に大多数の人間は受験することすら諦めてしまう。そこに入学できるのは名高い豪商の家の者か添付の才がある者だけだ。だから学内の雰囲気も非常にピノコニーらしいと聞いている。とても興味深いな。講義に部活、それに学内のパーティー、うちが全部体験してやる。そっか、列車で学歴が不明なのはうちとあんたくらいだね。あれ、車掌さんもそうだっけ？よーし、肩の力を抜いて学生生活を楽しんじゃおう。これからは同級生としてよろしくね。
何の音？バーナーバーナー到着！あんたってば、跳躍すると毎回寝ちゃうよね。いくら起こしても全然起きないし。変な音？うちはめっちゃ優しく起こしてただけなんだけど。無駄話はそこまでにして、さっさとチェックインするぞ。姫子と幼児ちゃんは付き合いにも参加しなきゃいけないし、大人って本当に大変だね。株主の皆様、ホテルレバリーへようこそ。あ、忘れるとこだった。今じゃうちらピノコニーの株主なんだっけ。皆様がピノコニーにお戻りになると聞きまして、ホテルの方ではいつでもチェックインできるよう、あらかじめプラチナルームを6部屋確保してあります。6部屋？はい、皆様の他に姫子様、ベルト様、そして3日前にチェックインされたパム様、計6名様のお部屋ですね。パムって何を言ってるの？わかった。ファミリーの歓待に感謝する。とりあえず俺たち3人のチェックインを頼む。かしこまりました。こちらで皆様の無強パスポートをアクティベートいたしましたので、ピノコニーで再び楽しいひとときをお過ごしください。再びって、前回はそんな楽しいものじゃなかったし。さっきは途中で話を遮って悪かった。ねえタンコ、あんたなんか知ってるの？パムもチェックインしてるってフロントの人が言ってたけど、どういうこと？俺の推測が正しければ、そのなりすましの宿泊客はおそらくブートヒルだ。そうだ、前回ピノコニーで一緒に行動していた時も彼はパムの名を借りていた。彼以外に思い当たる人物はいない。ブートヒルは何しに来てるの？わからない。巡回レンジャーは常に一匹狼で行動しているが、彼は列車に危害を及ぼすようなことはしないはずだ。そのパムが3日前にチェックインしているということは、今夢の中に入れば彼に会えるかもしれない。その時に詳しい話を聞こう。それならすぐ出発しよう。あ、そういえば折り紙大学は太陽の時にあるんだけど、ホテル側が最初に夢に入った時の場所をキャンパスの近くにしてくれてるんだって。じゃあ後で学校の正門前に集合ね。前回と同じ部屋、夢に入る準備をしよう。定金利のローンを夢の中。Ha ha ha!
いいわね。そんなに高いところ。早くして！大株主たちはもうロビーについているみたいだから。わかってるって！あいつは確かにこの方向に逃げたはず！なんでどこにも見当たらないんだ！しっ、誰かが入ってきた。誰？西南とか社？車のこと？セールストークならお断りよ。どうせ私の給料じゃ車は買えないし。まあ、あんたが誰だか知らないけど、ハウンド家は今ここで事件の捜査をしているの。悪いけど他の道を通ってちょうだい。おい、灰色の髪に黄色の瞳、服によくわからないヒラヒラがついてる。こいつが例の大株主じゃないか。なんですって。ああ、テウムよ、もう少し早く言ってくれれば。そちらのVIPのお客様、先ほどは少々声が大きかったようで、何とぞご容赦を。私たちハウンドは定期巡回をしていただけなんです。客室の設備は全て正常ですので、安心してお過ごしください。でも犯人が。あんた、ああ、そうそう、堪忍、堪忍してくださいな、なんて。少々お邪魔してしまいましたが、これもお客様の安全を保証するためなんです。すぐ退散しますので、ごゆっくりおくつろぎください。あの、夢の中ではくれぐれも安全に注意してください。もういいからさっさとついてきて。何だったんだろう。夢に入る前にもう少し部屋の中を確認してみようか。Thank you.
宴の星、やはり抜かりがないな。いた仕方ない、ベッドを借りるか。ごめん。呼吸に集中して、楽園を想像して、楽園を想像。楽園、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 楽園。何か変なものを見たような。ここが折り紙大学、学校っぽくはないけど、どこかで見たような形。それにあれは何？バナナナナバナナバナナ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 。天に増します大嵐の神よ、なんたるおぞましき危機一髪の状況だろうか。この牛蜜アワーより威風堂々たるこの摩天楼は壮絶な狩りの始まりへと変化する。ヨウヨウヨウ、星の下悪の住みか、無力なものがもがく今、涙の芸術文字なき忍法、夜の帳に溶け込む人魚、乱戦の中で悪党制裁、夜明けの前に花火満開。 Yo Yo ヨラ人魚 AKA ランハーここ参上。あいたなんという狡猾な罠、ここには邪水だけではなく暗鬼も飛び交っているというのか。ラップ？違うな、拙者が吟じたのは忍びマントラだ。バナバナ？邪水どもめ、さっさと去るがいい。さもないと両乱忍法の恐ろしさを味わうことになるぞ。バナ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 。そんな、バカな。
邪推どもと言葉が通じないだと。ただこの変な感覚、気をつけろ、これも邪推どもの妖術だ。今助けてやる。歯を食いしばれ、両乱空手正気弾幕ハンドソード。すまない、これは魂へと直撃する両乱空手だ。できる限り力は制御したが、お主を起こすためだ。多少の痛みは仕方がない。バナナバナバナ。陰謀が暴かれ、馬脚を表したな。こいつらはアクエンフェローを呼び寄せている。拙者の後ろに隠れていろ。いった。蝶と共に散れ、スターレインファントム。継承よ。人間は星空を掌握する欲望を隠さない。私もよ。いった。いい、やっ、すべてを渡す。
上昇腐敗はっはっ大将は定まった涙雨ふっふっ降りて溢れる涙雨降りて溢れる流れから離れろ戦に敗れて逃げ散ったかどうやらあの邪水どもはただ者ではないようだここは一旦引こう100点満点の判断だ。お主も忍者マスターになる資質があるようだな。立たねばならぬ時に立たねば、その乱は降りかかることになる。銀河忍法帳にもそう書いてある。まだ邪水がうろついているな。早くここを去ろう。歌う猿にラップする忍者。これは夢？うむ。お主は確かに夢を見ている。これに触れれば安全な場所へ戻れるぞやはり夢の地ピノコニーには底知れぬ趣があるものだなそれにここで出会ったのも何かの縁別れる前にお主の名を聞かせてほしい響きのいい名前だどうもバット忍者さん聞いてくれバット忍者さん拙者からの忠告だ安全のためお主と仲間は早くこの夢の地から離れた方がいいあれらの邪水が現れたのはすなわち大いなる災いの兆し我ら忍教の宿敵がこの地を狙っているという証なのだその敵の名は無情無類にして無慈悲なお猿忍者さんお別れの時だなさらばだまた会おうここが出口みたい早く行こうむかしむかしある遠い世界に繁栄した都があったこの都では代々一人の忍教が主となり統治してきた世の人々はそこを
忍びの都と呼んだ。任侠の庇護のもと、そこに住まう人々は皆平穏な暮らしを楽しみながら家業に励み、都全体が活気にあふれていた。忍びの都では下水道にさえも幸福の気配が満ちていたのだ。しかし、お猿忍者という名の悪党が任侠を殺害、城主の座を簒奪し、それまでの幸福な暮らしは水泡のように消えていった。忍道に入って間もない娘よ、お主の決意を認めよう。今日からお主は両蘭忍法を継ぐものじゃ。はっ、ありがたき幸せ、心より感謝する。マスターアクチャ、見よ、この陰に覆われた町、罪にまみれた土地、やがて苦難と憎悪を育み、同時に悲しみまでも育み、すべての希望を飲み込み、渦巻く血類の大波、無常で無常、無類で無類、お猿忍者の聖者、邪術の産物、百姓は絶望、野放し邪水に苦しめられし世界、それらは天下の怒りに至り、お主が任侠の意志を継ぎ、忍者の罪を清算してくれ、忍びの都の長き夜に終止符を打つのじゃ。お主の手で取り戻せ、百姓たちの平和な暮らしを。さすがはマスタークチャ、なんと流暢な忍びマントラだろうか。ふむ、拙者は修行に励み、いつか必ず両蘭忍侠になってみせよう。お主のその覚悟に感服するぞ。だが、お主には忍者と戦うために忍者としての名前が必要なのじゃ。では、拙者は何と名乗れば。それはわしにもわからん。名前とは理想を乗せ、信念を刻み、運命を示すもの。お主だけの忍号なのじゃ。だからこそ、お主自身で決めなければならない。なんだかよくわからない夢だった。今度こそちゃんと折り紙大学に来られたかな。おーい、こっちこっち。ダンス部分、なんで遅くなったの。もしかしてまた誰かとエディオンパークで遊んでた。実際にピノコニーで起こったというよりも夢の泡の話に近いようだ。もしかしてあんたが言ってる猿ってあの子たちのこと？
バナーネモンキーのことだったんだね。教えてあげる。あの子たちは今折り紙大学で一番の人気キャラクター、バナーネモンキーだよ。クロックボーイよりも流行ってるんだって。バナーネモンキーは怠けるのとバナナを食べるのが大好きで、バナーネの時でのんびり暮らしてるんだよ。それも時計屋が作ったアニメキャラクターなのか。いやいや、バナーネモンキーは最近現れたミー、なんだっけ、あ、ミームだよ。出どころはわかんないけど、一瞬にしてブームになったんだって。ファンが自分たちにしか理解できないバナ語をまとめてたり、スタンプとか二次創作とかもたくさん作ったりしてるんだよ。二次創作で一番バズったのがバナーネの歌かな。バナナナナナバナナバナナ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 。うちは今流行の最先端を行く女子大生だからね。そんな情報どこから仕入れてきたんだ。もちろん在校生グループチャットからだよ。入学する前にグループに入ってコネクションを作っておくのは常識でしょ。ちょっとくらい努力しないと入学してから友達できないよ。はい、2人もグループに入れておくからね。そろそろ時間だ。入学手続きをしに行くぞ。行こう行こう。バラ色のキャンパスライフがうちらを待ってるよ。そういえば、どうしてファミリーは夢の中に学校を作ったのかな。わざわざ宴の星に来てまで学校に行く人なんている？折り紙大学が創立されたのは夢開き時代だと言われている。創立者は当時のカタルス家の当主グラークスで、当初はドリームメーカーのトレーニング施設だったそうだ。後にアイリス家とルーサン家も管理陣に加わり、学部はドリームメイク、ハーモニー、ベルスの3つに分かれ、宇宙に名を馳せる芸術教育機関となった。わー、ここって本当に学校なの？フィルムランドよりも豪華じゃん。折り紙大学の校訓は鮮やかな夢、自由な理想というものだが、目の前の光景がそれを体現しているのかもしれない。学園祭の開会式まで少し時間がある。先にキャンパスを見学しよう。ハロー新入生さんたち、こんにちは。しまいました、ごめんなさいね。私は新入生担当のバナシスタント416と申します。バナシス、もしかしてアシスタントのことなのかな。これはバナ語です。最近学生さんたちはバナーレモンキーに夢中ですから、私たち教職員もそれを取り入れてスタイルを変えているのです。バナ、なぜスイートドリーム劇団が教職員をしているんだ。
学園祭の期間中、ほとんどの教師がセミナーに出ているので人手が足りません。そこで学長先生から依頼を受けたスイートドリーム劇団が穴埋めに駆けつけたというわけですばな。ですがご安心を、バナ氏たちにはベテラン教師の記憶が搭載されてますから、バナ育の質は保証できます。それよりも今は勉学ではなく彩りの夢学園祭を思いっきり楽しんだ方がいいですよバナ。もちろんちゃんと勉強しようだなんて思ってないよ。そんなに堂々としなくていい。大丈夫ですよ、折り紙大学は自由な学風ですから。ここで青春を思い切り謳歌してくださいね。あなたもバナーネモンキーのバナファンですか？え？バナファンだなんて、うちは最近バナーネモンキーにハマったばっかりだからまだまだだよ。隣にいるのっておもちゃなの？これクリエイターズフェアで買ったんですけど、すっごくリアルだと思いません？このモデルは特に人気みたいで、わざわざ買いに行っても手に入らないことがあるんだって店主さんが言ってました。バナバナバナ、本当に可愛い。なんだかうちも欲しくなってきちゃった。時間があったら見に行ってみたいな。そこの学生さんたち、ちょっと待って。あれ、うちら呼ばれてる？あなたたちのことが見えたの。カメラを持ってるピンク系美少女、あなたがナノカメラさんね。うちのことだよ。大学生はみんなニックネームで呼び合うって聞いたから、じゃあハンドルネームで呼んでって言ったの。はじめまして、在校生グループチャットにいるバナちゃん、タンオシよ。モンタナって呼んでくれていいからね。タンコウだ、よろしく頼む。待って、あなたのこと知ってるわ。スターオブザフェスティバルの人でしょ。ビッグスターじゃない。こんな大物と同じ学校だなんて。かけてもいい。学部分けの時、あなたはきっとハーモニー学部に入ることになるわ。学部分け？即元試験のことだ。入学式の時、ファミリーのメンバーが調律を通して学生の潜在能力を分析し、適した学部に振り分けることになっている。心配しなくていい。あれはいわゆる一般的な試験とは違う。それってファミリーが学生の専攻を決めるってこと？あんまり調和らしくないね。結果に不満があったらいつでも学部の変更申請ができるから大丈夫よ。ただほとんどの人はそうしないけどね。夢の中だってストレスはたまるもの。それにピノコニーが上場してから無教に入るための審査も緩くなったし、より一層競争が激しくなってるのよね。だからむしろファミリーが適性のある学部を教えてくれるのは願ったり叶ったりというか。そ
そう聞くと現実って厳しいね。まあまあそんなことは置いといて、あなたたちはこれから学長先生の講演を聞きに行くの？私友達とクリエイターズフェアに行こうかなって思ってたから、お先に失礼するわね。まあどうせ出席を取るわけじゃないし、サボっても問題ないわ。また後でもな。先生もそうだけど、学生さんも個性的な人が多いよね。もうずっと前から一緒にいるじゃん。ほら、もうすぐ学園祭の開会式が始まるよ。学長先生に会いに行こう。見て、学長先生よ。そんなことあるの？学長先生が。皆さん、はじめまして。いや、はじめましばなと言うべきか。どういうこと？ドッキリだったりする？なんだよ、バナーネモンキーじゃん。私はプリモン教授だ。無論流行りの呼び方バナフェッサーと呼んでもらっても構わないぞ。びっくりしただろう。心配しなくても、私はアホでも狂人でもない。諸君にこの姿を見せているのは、新入生たちに折り紙大学の学風を知ってもらいたいからだ。鮮やかな夢、自由な理想。ああ、なんと美しい響きだろう。だが、それも今では身が伴わないスローガンになり下がっていると聞く。諸君は学業の重圧で頭は垂れ、星空に夢を描く暇すらないというではないか。スケジュールに講義が詰め込まれていて、寝る時以外は毎日勉強ばかり。卒論は全然書けないし、卒論発表会の準備は大変すぎるし。いいか、これは間違っている。夢の地の若者がこんなあり方でいいはずがない。そこで今日、バナフェッサーから諸君にいい知らせがあるぞ。教育研究スタッフ全員が議論した結果、今学期全ての講義と試験を取り消すことに合意した。学園祭に参加するだけで単位が取れるのだ。もちろんだ。耳を疑う必要はないぞ、ワコードたちよ。自由、これこそ折り紙大学が諸君に学んでほしいものなのだから。学業と生活の悩みを忘れて、自分の個性を存分に発揮してほしい。諸君が情熱を持っている物事をキャンパスの隅々まで届けよ。例えばこのバナーネモンキーとかな。彩りの夢学園祭へようこそ。鮮やかな夢、自由な理想。鮮やかな夢、自由な理想。この学校の雰囲気良すぎでしょ。学風は噂よりも開放的なもののようだ。確かにその方がキノコニーの雰囲気に合うかもしれない。次は測限試験だね。教養教室へ向かうぞ。そこが試験の控え室だ。
言葉知る過去の男性。ここだね。人がいっぱい。みんな試験を受けに来たのかな。探せば見返りはある。演者たち、静かに。翔くん、静かに。席についてくれ。録画録音は控えるように。Are you ready? 映画、間もなく上映される。演者の翔くん、はじめまして。私は今回の試験の監督。ミスター・レックと呼んでくれると嬉しい。映画撮影でよく使う名前だ。ミスターレック、話し方に気をつけてください。ここは撮影現場ではなく教室なんですよ。 NG。 ファミリーの演者、私がいる場所は全て撮影現場だ。うわぁ、本物だ。学校でミスターレックに会えるなんて。セリフを間違わないでくれ。私は今客員教授を演じている。諸君はその学生だ。シチュエーションに合った演技をしてもらう。この人どこかで見覚えが。あ、そうそう、ブルーの時で肖像画を見たことがあるかも。確かすごい映画監督なんだっけ。ミスターレック、ダークスターの殺人、ある星雲の凋落、あの有名なミルワットの夜も彼の作品だ。あれ、炭鉱はドキュメンタリーしか見ないって思ってたのに。彼の作品は全て事実に基づいている。だから非常に参考価値があるんだ。どれ、台本には試験官の監督のもとファミリーが学生に対し調律を行い、その魂の旋律から才能を探ると書かれている。実にくだらない。取り方を変えよう。ファミリーの演者、君はもう退場して結構だ。なんですって。調律は即現試験で最も重要な部分なのですよ。は？ミス・スチナ、君は教職に就いている13年4ヶ月の間、7年連続で学術上における不正行為に及んでいた。どうやら怠惰が君の芸術の素養を使えないフィルムの山にしてしまったようだな。学術上における不正行為？何のことでしょうか。今から撮るシーンは学生たちの未来を決めるものだ。にもかかわらず、気学はこの大事なシーンにこんなくだらない撮影プランを採用している。これだからアイリス家は何百年もの間いい作品をただの一つも世に出せていないんだ。いい加減にしてちょうだい。学長代理に免じてあなたに試験官をやらせてあげているというのに、なんてふてぶてしい態度。校則によると。校則によると？よく考えてみろ。校則では何と言っている？校則にははっきりと、試験場では試験官がルールだと書かれています。ですから。あら、あなたが試験官？どういうことです？そうだ、
やっと思い出してくれたのか。私の現場では監督こそがルール。そう。あれ？若き演者諸君、制作側とも合意したのだが、今回の試験はオーディションへ変更することとなった。準備はいいか？私が必ず諸君に一番合う配役を見つけてあげよう。あのミスターレックって人、あっさりとファミリーの人を説得しちゃった。あのファミリーの反応が少し気になる。急に考えを変えたようにも見えた。もしかして大監督のオーラに圧倒されちゃったとか。そこの灰色の髪の君、君の番ですよ。早く試験会場に向かってください。あんたの番みたい。早く行ってきて。もし早く終わったら面接がどうだったかうちらに教えてよ。終わったら面接がどうだったかうちらに教えてよ。有名になるのは早い。やあ、オーディションへようこそ。これから行うのは、いくつかの質問に答えてもらうだけの簡単なオーディションだ。だがもちろん、君の答えだけでなく、カメラの前での一挙手一投足も全て判断材料とさせてもらう。君がピノコニーのスター・オブ・ザ・フェスティバルであることは承知の上だ。だから今回も、それにふさわしい実力を発揮してくれることを期待している。シーン1、カット1、アクション。少し違うな。カット。助監督、ショットサイズを変えてくれ。 OK、 これでいこう。どれ？素晴らしい。君はまさに生まれながらの演者だ。君は礼儀正しいのだな。ビジネスの場において礼儀は欠かしてはならないものだ。では最初の質問だ。君の肩書きを教えてくれ。確かにそれは君の肩書きの中で最も重要なもの。とても誠実な答えだ。 OK、 では次の質問だ。君が一番誇りに思っている長所は何だ？
体力があるということだな。うん、どんな撮影班でも働き者の新人は大歓迎だ。では三つ目の質問だ。これは彼女が代わりに聞いてくれる。この子は助監督、頼れる相棒、カメラマン、スクリプター、編集者、どんな役目でも果たしてくれる上に演者を見る目も私より優れている。聞いたか、彼女の質問はなかなか鋭い。さあ答えを言ってみてくれ。なるほど、嫌がらせを受けても器用に切り返すか。だが助監督は見た目への称賛を好まない。何も聞かなかったことにしてくれ。君は褒め上手のようだな。彼女は非常に喜んでいる。さて次が最後の質問だ。七死人、君の記憶は知恵の宇宙ステーションから始まり、そこで出会った者たちに導かれ開拓の列車に乗車。旅の途中では孫悟の意志、遵守の決意、そして調和と秩序の論争を見届けた。たくさんの撮影現場を回り、さまざまな物語を鑑賞してきた今の君には、自分のためのテーマ、あるいは夢を見つけることができたの。それは素晴らしい。明確な目標があればきっと興行収入も保証されるだろうからな。カット。君の試験はこれで終了だ。結果を確認するとしよう。ほとんどの回答が賢明で機転が利くプロデューサーのようだな。それにスターピースカンパニーと交流した経験も加え考慮した結果、君に最も適しているのはウェルス学部だ。どうだ、満足のいく結果だったか。それはよかった。監督からの助言を聞き入れてくれることを光栄に思うぞ。オーディション終了。君は今からウェルス学部の学生だ。学生証をしっかり受け取ってくれ。感じるか、この学内に潜むドラマがうごめいているの。今君のためのストーリーが始まろうとしているのだ。主人公として私や他の観客たちを失望させないでくれ。主人公？ドラマ？あのミスターレックって人何を言ってるの？私の試験は終わったし、ナノと炭鉱が終わるのを待ってよ。探せば
見返りはある。はあ、ミスターレックが言うには、うちにぴったりなのはハーモニー学部じゃなくてドリームメイク学部なんだって。うちには演技の才能があるって思ってたのに、ドリームボーダーでコンクリート打ちだなんて。結局了承したのか。もちろん。はあ、オッケーしたよ。ドリームメイク学部でドラマチックな未来があるって真面目な顔で言うもんだから、そんなの気になるに決まってるじゃん。それにどうせ損することはないんだし、試してみようかなって。あんたたちはどこの学部になったの？なるほど、ウェルス学部からはお金持ちをたくさん輩出してるって聞いたよ。あんたお金持ちになってもうちのこと忘れないでよね。俺はハーモニー学部だ。そうなんだ、炭鉱もスターになる夢があったんだね。ミスターレックが繰り返し進めてきたんだ。それに彼自身もハーモニー学部の客員教授だったから断りにくかった。はいはい、分かったよ。どうせあんたのスター性が大監督をも虜にしたんでしょ。もう自慢しないで。とにかくこれで入学の手続きは全部済んだよね。次は学園祭、モンタナが言ってたクリエイターズフェアから回ろう。そういえばさっき面接の時、ミスターレックにベロブルグのことを聞かれたんだけど、どうしてあの人がそんなことまで知ってたのかな。俺も先週同盟の話をされた。おそらく姫子さんが提出した書類で読んだのだろう。部活とかなのかな。先に何か買って食べ歩きしよっか。
にちは。スイーツ部へようこそ。スイーツ部？これ全部あんた一人で作ったの？すごいね。ありがとう。私は部長のチャリカです。ここのスイーツ、いくらなの？あ、いえ、スイーツを売ってるんじゃなくて、無郷パティシエチャレンジをやっているんです。スイーツ部が提供している食材を組み合わせて、お客さんだけのバナナパイをデザインしてもらうものなんですが。バナナパイ？バナーネモンキーがすごく流行っているので、いろんな味のバナナ料理も流行りだしてて、もしよかったら皆さんも試してみてください。それじゃあデザインはあんたがして、作るのは炭鉱にやってもらおう。美月は何をするんだ？うちはもちろん味見担当。二人とも頑張ってね。まずはこのスイーツで一番大事なもの、バナナを選んでください。全部で3種類あります。ウェンワークの雨林一帯に広がってて、酸味と渋みがあるグリーンのバナナ。調味料としてよく使われ、刺激的な味わいのブラディートゲバナナ。そして昔宇宙で流行ったけど無郷の外ではもう絶滅しているゴールデンネバナナ。このバナナ、どこかで見たことがある。次はスイーツに特別な食感を与えるために感情を入れてください。これも無郷で料理する時の特徴的なところなので、仕上げにフレーバー調味料、ピノコニーのスイートドリームアイシング、アスデナ特産品のシナモンパウダー、ホテル特製のチリソースの中から一つ選んでください。なぜチリソースがあるんだ？それは学生たちはいろんな星の出身だから、うちの部員の中にも何を食べるにも唐辛子をかけるところから来た子がいて。これでバナナパイのデザインができました。あとは私が焼いて。おいしそうじゃん。どれどれ。わあ、この味、こんなにおいしいバナナ食べたことないよ。はあ、本当においしいスイーツだね。なんだか楽しくなってきちゃった。それに飲み込んだ後も口の中に甘さが残ってるし、最高！ナノカさんはあなたの料理にたくさん
さんの感銘を受けたみたいですね。自分の手で人に感動を与えるものを作れるのはとても幸せなことです。それがスイーツ作りであっても、ドリームボーダーで夢を築くことであっても。チャリカはドリームメイク学部の先輩だったんだ。これからご指導よろしくね。ご指導？私には無理かも。ドリームメイクデザインの講義で学んでください。え？何？いえ、何でもないです。まだ時間があったら他のブースにもぜひ楽しんでいってくださいね。見て見て、バナーネモンキーだよ。模型部へようこそ。なんと、あなたたちでしたか。グループチャットにいる黄金バナヤが私です。フキと呼んでもらっても構いませんよ。俺たちのことを知っているのか。当然です。スターオブザフェスティバル七シビとピノコニーの株主の方々、皆さんがキャンパスに入る前から折り紙掲示板は皆さんのゴシップ記事で持ちきりでしたから、ベルス学部の情報網を甘く見てはいけません。高貴な身分の皆さんですので、きっと物を見る目も並大抵ではないでしょう。そんな皆さんにご紹介したいのはこちら、模型部の主力商品、バナーネモンキーのぬいぐるみでございます。ご覧ください、この知性のあふれた目、光沢のあるサラサラの紐、生き生きとした表情、まるで本物のバナーネモンキーのようではありませんか。バナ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 、このぬいぐるみは話ができるのか。ここは無境ですから、ごく普通のぬいぐるみではお客様のお眼鏡にかなわないでしょう。そこでウェルス話が少し奥質を加えるようにと。ほら、記憶行きミームのように生き生きしていますよね。さあ、在庫はあと1体のみ。思い立ったが吉日、今すぐお求めください。お値段はたったの8800ルーサン兵、免税、さらに無料で半年間の保証がついてきます。信用ポイントでのお支払いも承っておりますよ。あ、先を越された。ありがとうございます。よかった、今月の生活費はなんとかなった。ねえ、代金は払ったんだから早くモンキーを渡してよ。今は需要が多くてですね、ここにあるのは全てサンプルなんです。お客様のもとに商品が届くまでもう少しお待ちいただかないといけません。新商品の場合、予約販売のみというのはビジネス上よくあることです。どうかご理解ください。ご安心ください、次回の出荷日になったらすぐにご連絡、いえ、すぐにご自宅まで商品をお届けしますから。はあ、しょうがない、他のとこを回ってみよう。あれ、何か道を塞いでる人がいるみたい。おーい、ちょっと通してくれる？待った、ここはまだ通れないぞ。今風紀委員が校則違反の学生を探している。ん？君たち制服はどうした？減点だ。
制服はタダでもらえるものじゃないぞ。自分で買ってこい。待ってください、院長。折り紙掲示板でこの人たちのことを読んだことがあります。確か大学を見学しに来たピノコニーの株主だとか。な、何？ピノコニーの株主だと？皆さん、先ほどのは冗談です。どうぞここをお通りください。いや、それどころかどこへでも行きたいところに行ってくださいませ。なんなら私の寮の部屋、いや実家にご招待いたしましょう。この人、クロックトリックを使われた人よりも急に態度を変えるね。先ほど校則違反の学生と口にしていたが、あれは何のことだ？はあ、それは学内にいる不審者のことだ。珍しい身なりをしていて、光るマフラーを巻いている。あちこちに落書きを残し、それにわけのわからないことばかり口にするんだ。それってあそこにいる子のことかな？そいつがその学生だ！見つけた！今度は逃げられないぞ！ギガクニントさん、我らの安息の時間はもう終わりのようだ。そのようだな、両蘭人形さん。こやつらはこの地の奉行侍、いや我らの財下に引き寄せられた邪気だ。なんと嘆かわしい。忍びダッシュがいくら早くても因果応報からは逃れられないか。忍びの英人は因果を立てぬわけではない。いな、むしろ我らが因果を立たねばならぬのだ。その覚悟には敬服するぞ、ギガクニントさん。お主はすでに任侠の域に片足を踏み入れたと言っても過言ではない。聞いたか、ジャキよ。我らの忍法の前で怪人にキスがいい。喧嘩するつもりなの？何を待っている奉行侍、いざ勝負だ！まったく呆れた。演劇部の女子、そいつは校則違反で追われているのだ。釣られてバカをするんじゃない！もうちょっとくらい演技に付き合ったっていいじゃない。まだ録画中なんだから。つまりこいつも演劇部員なのか？ううん、彼女はここの学生じゃないみたいよ。でもあの徹底的なまでの没入っぷり、すごい演者さんに違いないわ。それは余計に怪しいだろう。待て、ギガクニントさんとは浮草のように偶然出会った仲だが、拙者は決して孤立無縁なわけではない。今まさにここにいる七死忍者さんたちは拙者の仲間だ。もしかしてあんたの知り合い？株主さん方の友達だったのか。それなら合点がいく。一体何が分かったっていうの？外部からのお客さんということなら今回は見逃してやる。だが今後は校則に違反しないように。やあやあ、騎兵の前に横暴な町奉行が撤退した。忍者の大勝利だ。お前は制服を着てこい。出なければ減点だ。久しぶりだな、バット忍者さん。これぞまさに開口遭遇と言えるだろう。それに二人の七死忍者さん、
どうも、はじめまして。両蘭人侠、AKA 蘭波です。七死忍者？七死人って言いたいの？うちらにはちゃんと名前があるんだよ。うちは美月なのか、彼は炭鉱。なんたる誉れ高き呼び名。どうも、瑠璃忍者さん。そして、飛龍忍者さん。俺の名前は炭鉱だ。どうも、飛龍忍者、青い炭鉱さん。彼女すごく真剣みたいだけど、こういう人ってなんて言うんだっけ？中二病？宇宙は広いから、どんなものがあってもおかしくはない。もしかしたら本当に忍法性というものが存在している可能性もある。彼女が夢の中であった忍者か。うむ、拙者とバット忍者さんは忍道において生死を共にした仲だ。邪水の元凶で窮地に陥ったが、共に奮闘し戦い抜いた。人の話を盗み聞きするのは義教のやることではない。忍びリッスンパワーは容姿が崩壊する音さえも捉えられる。お主らが拙者の前で聞こえるように話しているだけだ。盗み聞きなどしてない。お前が俺たちの仲間だというのなら、正体を明かして目的を話すべきだ。もちろん、拙者はそのために来たのだからな。だがその前に、目の前にはまだ貫かなければならない正義があるようだ。この乱波、率先して助立ちに行こう。己風紀陰明、よくも私だけ。買えばライブのチケットがもらえるよ。よかった、まだいた。義学忍徒さん、何か煩悩があるのか。もうお芝居の名前で呼ばないで、芸名の方でいいよ。バナハナちゃんって呼んで。そうそう、グループのニックネームはバナハナちゃんかっこ努力中だよ。よくよく見たら、今年の新入生って本当に顔がいい。だから演劇部のイベントにぜひ参加してみてほしいな。その名も折り紙大学スーパーシャイニングスター計画写真ビッグチャレンジ。長っ。このチャレンジは一人がカメラマン、他のみんながスターを演じて、指定された要件に沿って写真を撮るんだよ。撮った写真は写真集にしてプレゼントするからね。面白そう、みんなで撮ってみようよ。義学忍徒さんが用意した試練なら拙者も断る理由はないな。イエーイ。じゃあカメラマンを選んでちょうだい。このチャレンジはモデルよりカメラマンのスキルにかかってるのよ。やっぱりあんたがやってくれない？ねえ、お願い、うちも写真に写りたいの。それじゃカメラマンはあなたで決まりね。お道具はバナーネモンキーのぬいぐるみでいいかな。よし、頑張って。さあ、モデルとバナーネモンキーを全員一緒に写すのよ。写真をブースに飾るね。バット忍者さん、お主の忍法残影はなかなか見事だな。はあ、みんな写真写りが良くて羨ましいな。私もメッサオーディションのスターオブザフェスティバルになってみたいよ。うん、
お祭りの日なんだからそんな悲しいことは置いておこう。はい、これ写真集だよ。引き続き学園祭を楽しんでね。これでもう邪魔者も来ないだろう。話してくれ、なぜ俺たちをつけていた。鋭いな、お主にも忍びリッスンパワーが備わっているようだ。だが拙者は偶然お主らと同じ道を進んできたに過ぎない。ここに来たのは学内に両乱人夫を仕掛け邪忍の結界を破るためである。人夫って、わかった、さっき風紀委員の人が言ってた落書きのことだね。七死忍者さんであるお主らと再び出会うとは、なんという因果妙縁の巡り合わせだろうか。飛竜忍者さんは拙者のことを知らないだろうが、きっと拙者の同僚のことなら知っているだろう。銀の鎧をまとい、洒落ていて豪快、銃弾忍法を得意とし、常に甘美な言葉を話す忍侠、シルバーガンシュラさん。ブートヒルのことか。うむ。つまりお前も巡回レンジャーの一員なのか。そうだ、だから拙者は誤解を生まないためにずっと忍侠の名を強調していたではないか。忍侠って巡回レンジャーの意味だったの？これでホテルにチェックインしたのが誰なのか、おのずと答えが出た。だがなぜ巡回レンジャーが再び無境を訪れたんだ。飛竜忍者さん、そしてここにいる皆は開拓の奥義を会得した忍びなのだろう。ならば銀河忍界で拙者のような非凡な能力を持つ忍者が数多くいることは理解しているはず。無論その中に忍侠はもちろん忍者だって存在しているのだ。忍者が滅ばない限り我ら忍侠が介入しなければならない危機は絶えず起こる。拙者がピノコニーを訪れたのは一匹の悪党を狩るためなのだ。奴は邪水を率いてあちこちに害をなす。奴こそが忍びの都の仇、そして拙者の恩敵、その名はお猿忍者さんだ。何を言っているかわかるか。聞かなかったことにしてくれ。厄介なことになってきたな。彼女が本当に巡回レンジャーなら言っていることをたわごととして扱うわけにはいかない。本当にピノコニーで何かが起きている可能性も考えられる。状況がまだはっきりしていない間はむやみに行動しない方がいいだろう。今の俺たちはあくまでただの聴講生だからな。ブートヒルに連絡がつくといいが、彼は今どこにいるのか。ああ、目が覚めた時脳がこう言ってたんだ。憎しみとは全ての弱者の弱点であるってな。その時に気づいたんだ。俺にはまだ脳っていう生きてるパーツがあるってこと。だが俺に言わせてみれば、ベイビーが脳ってやつの言うことにホイホイ従うような俺じゃねえ。じゃなきゃ今頃ここまで来れてねえだろ。お客さん、失礼だけどこれでもう7杯目の注文よ。それにどれも一口しか飲んでないじゃない。
もしかして口に合わないのかしら。いや、この甘い飲み物が悪いわけじゃねえ。大量に注文したのはただの習慣だ。安心しな、その理由なんざすぐにわかる。今からちょいと一仕事してくるが、モルトジュースは取っといてくれよ。そんじゃ、行ってくるぜ。ランハの手伝いをしろって言うが、特に怪しいもんは見当たらねえな。